はい、皆さんこんばんは。今日はですね、実はとあるタイヤのプロジェクト、以前の動画でね、お話ししていたと思うんですけども、そちらのプロジェクトについてね、動画をね、投稿していこうと思うんですけども、その動画の内容というのがですね、DBCR コーティングという言葉聞いたことあるでしょうか？こちらですね、実はタイヤの方にね、写真出しましょうか。こういったね、コーティングをするんだそうですよ。そしてね、このコーティングをすることで、ロードノイズがね、低減したりですとか、あるいはですね、乗り心地が良くなったり、そして燃費が変わったりとか、いろんなね、効果があるんだそうですね。それでね、静粛性が第一な僕ですからね。今以上にね、静粛性がアップする、ロードノイズが減るのであればね、本当に興味がある内容だったんですよ。そしてね、こちらの企画なんですけども、株式会社アコースティックイノベーションズというね、そういった会社様からね、ご提案をいただきましたんでね、今回は、タイアップ企画ということでですね、皆さんにお話ししていこうと思います。ただですね、タイアップだからといって、ステマみたいなね、そういった動画を作るつもりは全くございませんので、ダメだったというところはダメだったと正直に言おうと思いますんでね、皆さんね、この動画を見た後に、そのね、DBCR について実際に興味を持ったのであれば行動していただけたらと思います。はい、このね、DBCR コーティング、こちらについてね、簡単に説明していくわけなんですけども、このコーティングなんですけども、何でもですね、特殊な複合素材によるペイントを行っているということでね、ペイントといってもですね、厚さ、本当に小さいものですよ。0.5 ミリ以下というね、そういった塗装みたいなものですよね。そういったことをコーティングすることでですね、結構、こんな薄い膜を貼るだけでも効果が期待できるんだそうですよ。それでね、一応ですよ、理論値みたいなものにはなるんですけども、まずですね、乗り心地が劇的に向上するんだということで、低周波域の振動というものがあるんだそうですけども、そちらがですね、なんと、やる前とやった後では 40% もですね、差があったということらしいんですよね。あとはですね、表面温度も実はね、結構下がってくれるんだそうでね、こちらもですね、40% ほど温度が下がるんだそうです。その結果ですね、負荷半減ということで、一応ですね、タイヤの寿命は約2倍に向上すると言われていますけども、これは温度の話ですよ。温度によるタイヤへの変化ですよね。こちらが2分の1に、ダメージがね、減るんだと思うんですよね。あとはね、忘れてはいけないのが、ロードノイズの低減ですよね。これがね、本当に僕の一番期待するところであるんですけども、こちらもですね、絶対に体感できるほどの違いがあるんだということをね、強く説明されましたんでね。なのでね、これからね、動画の後半では走っている動画もね、お届けしようと思うんですけども、かなり期待できますよね。もちろんですね、いつものように、施工する前とした後の比較動画というものもね、皆さんにお聞きいただこうと思いますんでね。実際にね、ロードノイズがどれだけ変化したのか、どれだけ小さくなったのかというところもね、期待して見ていただけたらと思います。あとはね、冒頭でも言った燃費もね、改善するんだということで、もちろんね、これは車によっても様々だとは思うんですけども、とあるプリウスユーザーの方も、このね、DBCR の施工を行った結果ですね、なんと 15% もの燃費が向上したらしいんですよ。その方の平均燃費が24キロだったところが28キロに向上したということらしいんでね。いや、どうなんでしょうね。僕の車で 15% も燃費が上がるのであればね、もう願ったり叶ったりですよ。あとはオーディオの音量を小さくても聞こえるようになりましたよという声もあったそうです。これは結局ですね、ロードノイズが小さくなったんで、車内の音が聞こえやすくなったとか、車内で会話しやすくなったとか、そういった結果の表れだと思いますね。なのでね、それぐらいロードノイズは本当にね、小さくなる、向上するんだそうですよね。といったね、もう期待しかないようなこの DBCR コーティングなわけなんですけども、一応ですね、今僕が履いているプロクセスのコンフォート 2S ですね。新品のタイヤで少し走った後にこの DBCR コーティングを行った、そういったタイヤを履いているわけなんでね、言い換えればですね、最もコンディションは最高に近い、そういった状態のタイヤを履いています。それでね、さすがに履いているタイヤを外すわけにはいきませんのでね、DBCR コーティングを施工した、ハイタイヤですね、そちらもサンプルとしていただいていますんで、そちらをね、皆さんと実際にね、見て触っていこうと思いますんでね、それでは実際にコーティングされたタイヤを紹介していきますね。はい、こちらがですね、実際に施工してもらったタイヤになるんですけども、見てわかる通り、タイヤの内側にね、コーティングがされております。それで触ってみると、乾いていますよね。
なので本当にねペイントしたみたいなそういったイメージですね。それでねこれだけ乾いているわけなんで、実際にこのコーティングされたタイヤをつけたり外したりするときに何かこの辺がね汚れたりする、あるいはホイールに汚れが移ったりするのかというと全くそんなことはありませんので安心してください。ちょっと詳細を見ていきましょうか。わかりますかね。本当にね薄い塗膜なわけですよね。本当にねこんなに薄いのでロードノイズや燃費が変わるのかとちょっと半信半疑なんですけども、本当に期待が高まりますよね。それではですね、これから実際に走っている動画をね皆さんにお届けしようと思いますので、それでは走行動画の方をお楽しみください。はい、ということで走行レビューということなんですけども、今回の音声もですね、あえてロードノイズを拾うようにですね、ノイズキャンセラーはオフにしております。なのでね、そちらだけご了承いただけたらと思います。それではですね、静粛性の方からお話ししていきましょうか。やはりですね、こういったタイヤを交換したりですね、タイヤに今回のようなね、施工をした場合ですね、やはり静粛性というものが一番ね、影響してくるんじゃないかなと思います。それでね、その静粛性はどうなったのかというと、皆さんね、この聞こえているロードノイズでね、判断できるかと思うんですけども、これ間違いなくね、向上しています。要はね、ロードノイズが小さくなったとね、言えますよ。これはね、勘違いでも何でもなくですね、確実に下がっています。なのでね、ロードノイズというか、そういった車内の音をですね、測定できる機械なんてものがあった場合、確実にね、伝わると思うんですけども、そういったものはね、持ち合わせていませんので、感覚的な話になってしまうんですけども、これね、皆さん走っている時に聞こえているロードノイズもね、確実に下がっているかと思いますんでね、この静粛性については、間違いなくね、効果があると断言できますね。それでね、走行音を例えるとするならば、スーッという感じですね。僕の耳に聞こえている走行音は、スーッというような、そういったロードノイズだと思います。はい、続いてはですね、こちらの施工はなんとね、車外の走行音もね、結構影響するんだということを伺っていますんでね、さすがにですね、今車内にいますんで、車外の音がどうかとか、そういうことはね、ちょっと分かりかねるんですけども、一応ですね、窓を開けてみましょうか。開けてみますね。風の音とかがね、結構入っていますんで、あまりね、伝わらないと思うんですけども、はい。こちらはですね、保留とさせてください。なのでですね、効果があると、信じていればですね、プラシーボかはわかりませんけども、実際にね、小さくなっているのかもしれません。ただね、運転席に座っている限りはですね、車外の音はさすがにね、判断はできかねますね。あとはですね、乗り心地でいきましょうか。この乗り心地についてなんですけども、向上するというふうに伺っております。果たしてね、そちらの乗り心地はどうなのかというとですね、これね、実際ね、半信半疑だったんですよね。ロードノイズがね、小さくなるのは、期待通りというかですね、やっぱりね、タイヤといえば静粛性、ロードノイズじゃないですか。ただ、乗り心地に関してはね、そんなね、タイヤの内側に、かなり薄い膜をね、塗布したところでね、そんなに変わらないだろうと思っていたんですけども、これね、本当に体感できますね。結構変わりました。そのね、代表的な例というんでしょうかね、マンホールとかですね、あとは、道路の継ぎ目ね、そういったところを通過するときに、この運転席に座っていて、お尻に伝わるわけですよね。コンコンみたいな、突き上げ感みたいなものがあるんですけども、そういうものがね、緩和されているように感じます。今までは、ボコボコというような、そういったね、小さな感覚がお尻に伝わってきていたんですけども、今現在はですね、そういう感覚はないですね。皆無と言っていいでしょう。なのでね、静粛性が上がったというのはね、先ほどから言っていたんですけども、どちらかというとね、この乗り心地の方が良くなった印象をね、受けましたね。これはね、クラウンに、高級感というかね、コンフォート感を求めている僕にとってはね、非常にありがたい効果でしたね。あとはですね、こちらは聞いていなかった効果なんですけども、実際に僕が体感したことですんで、
今回の成功とね、関係あるのか、タイヤの性能だけの話なのかわかりませんけども、まあ、素直に感想ということで聞いてください。それがですね、停止から、例えば道路に合流するときにね、急加速を必要とする場合、やっぱりね、出てくると思うんですよね。そういった場合に、間違いなくですね、以前よりタイヤの食いつきという表現で合っていますかね。アクセルをガッと踏んだときにですね、しっかりとね、道路に飛び出す力が伝わっているというんでしょうかね。増したというんでしょうか。増したというかですね、正確に伝わるようになった。こういった表現がね、正しいんじゃないでしょうか。これがね、今回の成功に関係あるのか本当にわからないんですけども、実際ね、食いつきが良くなったというのは僕がね、体感している事実でありますんでね。これもね、もし今回の成功したがために起こった現象というかですね、効果などだとすればですね、非常にね、大きな効果だと思いますね。それでもですね、乗り心地が良くなった方が、やはりね、効果の印象としては一番大きいですよね。あとはですね、何でもウエット性能も良くなるというふうに伺っております。それでね、この新しいタイヤを履いてからですね、一回だけね、雨の日に運転したんですけども、正直ですね、このウエット性能の変化というのはね、感じませんでした。なのでですね、やはり劇的なウエット性能の向上、そういったものはね、測れないんじゃないか。僕みたいな素人が体感するほどの変化は与えないんじゃないかなという印象でしたね。それはね、大雨の日に100キロぐらいで走っていてですね、それで急停止のようなブレーキを踏んだ場合ですね、もしかすると制動力が増しているのかもしれませんけども、そんな実験ね、できるわけありませんよね。あくまで僕が普通に乗っている時にですね、雨の日にね、乗っている限り、別にね、ウェット性能が上がったよねというような印象は感じませんでしたね。あとはですね、カーオーディオの音量に変化が現れますよというふうにも伺っておりました。これは結局ですね、静粛性が増すことで、車内にね、入ってくる音が減るわけですよ。つまりですね、オーディオの音も小さくて済む、そういった話なんだと思うんですけども、これも実際別にね、そんなに変化があったとは言えないですね。人によってはですね、確かにオーディオの音量が1つや2つ下がるかもしれませんけども、僕の場合はね、変化なしということでしたね。あとはね、燃費でいきましょう。この燃費もですね、向上するはずですよというふうに伺っておりました。なのでね、楽しみにしていて、1回だけね、給油を行いました。なのでね、サンプル数は少ないわけなんですけども、ただですね、結果だけで言いますとね、若干ですけども燃費は向上しました。その数値がですね、リッターあたり 6.69 キロ、僕の車はね、走っていたわけなんですけども、そちらがですね、6.99 キロになりました。ただこれはね、いつも言うように季節ですとかね、その時々の走り方。走り方についてはですね、基本的に僕は変えませんので、やはりですね、季節的なものが大きいんじゃないかなと思いますけども、実際の結果としてはですね、一応燃費の方は若干向上しましたね。ただこれはね、いつものガソリン添加剤を入れた時と入れなかった時、それぐらいのね、変化すらね、なかったんで、今回の施工で燃費が上がりますよというふうな断言はできないですね。ただ結果を見れば若干上がったという事実はね、ありますんで、一応報告させていただきました。はい、といった感じがですね、僕がこのタイヤに履き替えてですね、それで今回の施工を行って率直に感じた実際のレビューということです。これはね、最初も言いましたけども、ステマでも何でもありません。本当に正直効果を感じなかったところは感じないと言っていますし、感じたところはね、感じたと言っていますんでね。やはりね、印象が強かったのは静粛性と、あとは振動が少なくなったというところですね。それでね、一つ、今回のこちらの施工において注意点があります。それがですね、皆さんね、タイヤのローテーション、ほとんどの方がやっていると思うんですけども、ローテーションでね、タイヤの回転方向を変えてはいけないんだそうです。つまりですね、ローテーションの際にタイヤを対角で交換するのではなくですね、前後のみで交換してほしいんですよ。そこだけはね、頭に置いてね、ローテーションの際はね、注意していただけたらと思うんですね。はい、それではね、まとめなんですけども、こちらがですね、やはりさっきも何度も言っています。一番の効果はですね、乗り心地の向上でしたね。荒い路面を走っていてね、ポコポコとお尻に伝わることはあると思うんですけども、それがね、かなり減少した印象です。あとはですね、静粛性ですよね。やはり乗り心地と静粛性の向上、これはね、間違いなく体感できると思います。それで僕自身も正直に体感しておりますんでね、残りのですね、燃費であるとか、あと他のね、
向上しますよという要因はですね、人によって感じ方は様々かなと思いますけれども、ただ、やる方がいいのか、やらない方がいいのかというと、間違いなくね、やった方が静粛性や乗り心地、そういったものはね、向上を感じることができると思いますんでね。あとはですね、皆さんのお財布事情ですとか、お住みになっている地域とかね、その辺でまたね、考えていただけたらと思うんですね。本当にね、結果から言いますと、僕自身は大満足しておりますんでね。今回のレビューで興味が湧いたのであればですね、試してみるのもありじゃないでしょうかね。はい、ということで簡単ではありますけども、走行レビューということでした。それではですね、車内の動画に戻ります。はい、といった感じでね、走行動画も見ていただいたと思うんですけども、いかがだったでしょうか。やはりですね、期待を裏切らない結果だったというふうにね、伝わったのではないかと思うんですけども、特にですね、やはりロードノイズですね。ロードノイズってね、動画内では結構ね、伝わらないんですよね。この前のC1S から 2S に履き替えた時もね、かなり静かになりましたねと言ってくれる方もいればですね、あまり変化がわかりませんといった方もいましてね、その人の動画をね、見る環境とかにもよるんですけども、本当にね、これ伝わればいいんですけども、伝わらない可能性もあります。ただ、実際僕が運転していて、車内に感じる音というのはですね、確実に変化しております。なのでですね、ロードノイズの低減ですとかね、あるいはその乗り心地が向上しているとか、こういったものはね、実際の本当の感想です。なのでね、何度も言っておきますけども、これはステマでも何でもありません。正直な僕の一ユーザーとしての感想でありますんでね、これをお勧めするかしないかでいうと、やはりですね、一度試してみる価値は十分あるんじゃないでしょうかね。それでね、やるのであれば、やはりですね、少しでも長くそのね、DBCR を施工したタイヤを履き続けていただきたいんでね、新品タイヤにね、施工することをね、お勧めしますね。実際ね、新品タイヤにこれを施工してしまうと、これが新品の効果なのか、それとも DBCR の効果なのか、どちらかね、わからないかもしれませんけども、長い目で見ればですね、間違いなく新品に施工する方がコスパはいいと言えますんでね。僕が押すのであれば DBCR を施工した新品タイヤに履き替え、これがね、間違いない正解だと思います。あとは一応ですね、動画内でも言っていたと思いますけど、もう一度補足として、この DBCR コーティング、このね、コーティングがタイヤ以外の部分に何か影響を与えるのかというね、そういった怖さもあると思うんですけども、安心してください。動画でもね、見ていただいたと思うんですけども、もう乾ききっていますんでね、ホイールを汚す恐れがあるとか、ボディを汚す恐れがあるとか、そういったものはね、全くありませんので安心してください。それでね、自分も DBCR コーティングやってみたいなと思う方たくさんいると思うんですけども、残念ながらですね、今現在施工していただけるのは東京のみなんだそうですよ。なのでね、僕が住んでいるような関西の方ですとかね、関東圏以外の方はですね、タイヤを輸送する必要がありますんでね、そういったね、一つ手間はあるんですけども、それでもですね、やってみる価値はあると思います。DBCR の施工予約なんですけども、招待屋さんのね、ホームページを概要欄にね、貼っておきますんでね、そちらの方にね、アクセスして進めていただけたらと思います。あともう一つ、こちらはですね、ユーザーさんではなく、車に関するお店のね、方へのお願いになるんですけども、今言ったようにですね、東京でしか施工していないのが実情であります。なのでですね、全国各地でこの DBCR の認定施工店みたいなものをね、現在募集中だそうですよ。なのでね、そういった車関係のお店の方がですね、この動画を見ていただいて、それで DBCR というものを知って興味が湧いた、そして自分のお店でぜひとも施工させてくれというのであれば、そちらもですね、先ほどのホームページからお問い合わせいただきたいということらしいんでね、DBCR コーティングの施工店がね、全国各地に広がることを僕自身も願っております。はい、といった感じですね、今日はタイヤの静粛性、乗り心地を向上させる DBCR コーティングについてお話しました。こんな感じですね。タイヤの話から車の大きい話まで YouTube に毎日動画投稿していますんで、よかったらね、チャンネル登録と動画のいいねボタンね、押してもらえたらと思います。それとあと、TikTok、Instagram、X の方もね、フォロー待ってますんで、お願いしますね。それでは動画視聴いつも最後までありがとうございます。次の動画でまたお会いしましょう。